チビたちも大きくなってきて、毎日やんちゃな姿を見せてくれます。家の中のあらゆるものをゴミと化していきます。子猫恒例のティッシュ引き出し遊びをこの子たちも例外なく言ってくれます。最後まで引き出し部屋にまき散らし、とても満足げな表情です。遊んだ後は私に乗ってくつろぐ連中でなんとも幸せな時間ですが、家の中を見ると廃墟と化しています。1階から3階まで見事に爪研ぎの跡が残されています。彼らの手の届く範囲の高さまで剥がされ、玄関から3階まで続いています。まあ、見事に隙間なくどの場所もまんべんなく爪研ぎ跡が見られます。特にお気に入りの爪研ぎ場所は見るも無残な姿になっています。最初は少しだけペロッと剥がれたのだと思います。それを目ざとく見つけ、どんどんと広げていく快感に夢中になったようです。一人がすると必ず真似をする子が出てきて、さらにそれを真似する子が出るという彼らの優れた学習能力のおかげで、全員がこの労働をマスターしました。爪研ぎを買っても、それは一応使うのですが、どこにでもある壁の便利さと快感には勝てません。そのようにして数年経たずして、すべての壁を廃墟のようにしてしまうやつらです。廊下だけではなく、部屋の中も壁が見える箇所はくまなく爪痕を残す徹底した仕事ぶりです。そこで一念発起して壁紙を自分で貼り替えることにしました。ネット通販でのり付き壁紙を購入します。これはシールのようになったものではなく、生のりを壁紙につけたものが販売されています。のりが乾くまで数日の余裕があるので、焦ることなく作業が進められます。また、生のりなので伸縮する特性があり、多少のシワがあっても乾くときれいに張り上がります。廊下から階段と部屋の一部までの寸法を測り、少し多めに注文しました。壁紙の幅は90センチメートルなのですが、カットする余分を見て 100M くらいあります。普通は天井から床まで縦に張っていくのですが、それでは大変な作業になるので、床から90センチメートルの高さまで壁紙を横に貼っていくことにします。従来の黄ばんだ壁紙と上下でツートンカラーになりますが、予算や作業の難易度を考えた妥協点です。とりあえずボロボロの床から90センチメートルくらいをきれいにできれば廃墟のように家も少しはマシになると考えました。古い壁紙を床から90センチメートルの箇所でカットして剥がしていきます。壁紙は簡単に剥がれます。気持ちよいくらいスーツと剥がれていくので、思っていたよりも楽しいです。ただ、大幅に爪研ぎされた場所はボロボロに剥がれるので、金属ヘラのようなもので削ぎ剥がしました。すべてを剥がし終えて、さあ、新たな壁紙を貼っていきます。カッターナイフと長い定規押さえローラー、壁紙を押さえてカットする際の金属ヘラ、壁紙の合わさるところに塗布する壁紙色の糊などを用意して開始です。生糊は厚く塗布されているので、粘着力がありめくれて剥がれてくることはありません。また、速乾性ではないので、歪んでしまったら剥がして貼り直せばよいので、作業は簡単です。一定の長さを貼ると90センチメートルの高さでカットしていきます。カッターナイフの刃を常に新しくして、定規を当てて水平にカットしていきます。
壁紙の貼り方や道具はネット検索すれば多く出てきますので、道具の用意などとても参考になりました。また、壁紙販売店のサイトでも貼り方を写真入りで説明してくれているので、初めての方でもできると思います。作業するのに時間がかかる私は、生のりの壁紙が気持ち的に楽でした。何度でも貼り替えられますし、乾けばしっかりと貼り付く。この性格がテキパキできない私でもできた理由かもしれません。とりあえず被害の大きい廊下だけを張り替えることにしましたから、1階から3階までの階段と廊下で2から3万円くらいでした。自分で施工するので失敗しても文句は言えませんが、現在の爪痕ボロボロ状態よりはマシになるのではないでしょうか。作業していると結構楽しくなってきます。予想よりうまく貼れるので嬉しくなるのです。また、角の部分は特に念入りに爪研ぎしたのか、下地が出ている箇所や木材自体まで削られているところがあります。そのような箇所はパテを埋めて、多少平滑になるような作業も加えました。仕事もあるので毎日作業するわけにもいかないので、数日おきの作業になりますが、生のりはビニールで覆われているのですぐには乾燥せず、ゆっくり日程を取れました。張り上がりを見ると予想外に綺麗なので思わず嬉しくなります。希望は猫の爪研ぎができない壁紙だったのですが、そのようなのは見つけられませんでした。しかし、1階の台所は被害が少ないのに気がつきました。ここは撥水性のある壁紙を使用していたのです。しかも表面の凹凸が少ないタイプでした。今回はそのように壁紙ではないのですが、何年か先に張り替えることがあれば、そのようにタイプを次は選んでみようと考えています。壁紙張りが進んでいくと、当初ツートンカラーでみっともないけど仕方ないなぁと思っていましたが、仕上がってみるとそれほど違和感がありません。それよりもボロボロだった状態から比べると、新築とはいきませんが、きれいになった廊下や階段を見ると嬉しくなり、やってよかったと改めて思います。